it a shake on the place. It a shake up the place. It a shake, it a shake, it a shake. Twerk for the beer. 皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。S のシャックです。皆さん元気だといいな。今日ですね、嬉しい。本当に嬉しいよ。今日は、リサのもう一回、The First Take 言います。それで、リサの First Take の動画、リアクション、動画作ります。はい、リサの、First Take の動画が、最初の First Take 動画ですか？最初 First Take って思います。グロンゲーでしょね。でも、それは、初めの First Take リアクション作ったと思います。忘れちゃったけど、初めの、First Take 動画、見てたと思います。それで、リサの、First Take がいつも、スペシャル。俺にため、なんか、俺にとって、なんか、リサが、リサの First Take がスペシャルでしょう。はい。それで、皆さん、一緒に見ましょう。お願い。リサ綺麗な。まだ綺麗、リサが。準備準備です。はい。リサお願いします。はい。一斉の喝采。その曲聞いた。なんかその曲について聞いたことあるけど、なんかメロディとか聞いたことない。アニメのためですか？これは。リサ、綺麗よ。まだ結婚したですね。リサ、結婚したい、まだ。ギター行く。Let's go! いいね。いいな、気持ちあるよ。その曲。パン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 、パンパンパン。リサ。リサ声が懐かしい。なんか日本語全然なんか日本語勉強した前にリサも知ってる。リサのことも知ってる。みんなリサ知ってると思います。なんか日本について知ってる。したらリサ知ってる。なんか誰？リサような子会いたいよ。どこ会われるの？教えて。もう40歳ですね。リサが。若そう。まだ若そう。バーンバーン。アニメ OP ですか？アニメっぽい。それ。歌って。子、知らないけど。歌ってほしい。まだ歌ってほしい。すげえ。バンド全部すごい。うまい。パンパン。リサ、いつまでも楽しいよ。歌ってリサ。アニメ OP だったら、なんかそのアニメ教えて。見たいよ。アニメ OP だったら見たいよ。リサ
The first take! The first take! アリサうまいようまいよ助かったおーすごくエリサおーレイさん懐かしい懐かしい気持ちあるよレイさんありがとうございましたうまかったいつもうまかったいつもうまいよあリサかわいすぎかわすぎリサその子を見てその子ほらおーリサ結婚したよそれは無理ですけど。でもさ、みんな何と思いますかリーサはいつも、なんか、ファーストテイク入れと、なんか、強くて、綺麗な声あるよ。綺麗な顔ある。綺麗な全部。声も、顔も、すごい。みんな何と思いますかコメントで教えて。リーサ大ファンですかリーサ大ファンだったら、なんかリーサの、一番うまいな、曲を教えて。グロンゲ以外、一番うまい曲を教えて知りたいです。でも、俺は、ライクバツとして、コメントで書けて、チャンネル登録しながらなんて、チャンネル登録して方がいいですから、チャンネル登録してください。ただ、俺はエースのシャックです。君はプレイズです。見てありがとう。じゃあ。